際連合の専門機関であるユネスコは、諸国民の教育、科学、文化の協力と交流を通じて国際平和と人類の福祉の促進を目的としています。では、民間ユネスコ運動はどのようにして始まり、どんな活動をしているのでしょうか。キリバスでの民間ユネスコ協会設立支援を通して発祥の地、仙台の歩みをたどり、私たちの先人の思いをつないでいきましょう。1984年、仙台で開催された第1回民間ユネスコ運動世界大会を記念して制作されたブーツの娘像2体は、仙台市つつじが丘公園とユネスコパリ本部に設置され、同じ未来を見つめています。大会には海外から86カ国370名の参加があったそうです。民間ユネスコ運動への期待を感じると同時に、仙台ユネスコ協会が当時から世界とつながってきたことがわかります。太平洋に面し、キリバス共和国と同様に海と共に暮らす海洋国である日本。首都東京から北に 350km、人口109万人の地方中核都市仙台市があります。自然と調和し、市民の活気あふれる美しい町です。1945年、第二次世界大戦が終結するわずか1ヶ月前、仙台の町は空襲によって焼け野原になりました。市民は戦いのない平和な世界を希求していました。そんな中、戦争は人の心の中で生まれるものであるから、人の心の中に平和の砦を築かなければならないというユネスコ憲章の全文に感銘を受けた外務省東北終戦連絡事務局連絡官上田浩一の呼びかけによって、1947年7月19日、世界最初の民間ユネスコ協力会が仙台に生まれたのです。日本が国連に加盟する9年も前のことでした。仙台ユネスコ協力会の創始者の一人であり、第2代会長であった東北大学総長土井コーチは、発足翌日の20日、ユネスコパリ本部の事務局長宛てにメッセージを寄贈。これが日本の民間ユネスコ運動を世界に伝える第一報となりました。民間ユネスコ運動は瞬く間に世界中に広がり、今では世界各地の民間ユネスコ協会やクラブは70カ国以上、およそ4200に及びます。設立の熱い思いを形にするために、民間ユネスコ協会はどのような活動をすべきなのか。この問いへの答えは、1957年に落成した仙台ユネスコ会館にありました。総工費1300万円、第4代会長岩本正樹が私財を投じ、アジア文化財団からの支援や国内外からの錠剤が集まったことを忘れてはなりません。パリ本部のユネスコハウスは翌1958年に完成。専用ユネスコハウスとしても仙台が世界初でした。事業活動の実施こそ最上のユネスコ啓発をスローガンに、市民のために、国際文化のために会館を開放、実践活動の拠点としたのです。子ども学校、温泉学校、英語学校、絵を描く会、書道の会、高校弁論大会や国際子ども交換会、学生や成人のための講習会などさまざまな活動が行われました。当時の記録によると、英語学校に390名余り、仙台少年合唱隊、仙台少女合唱隊にはそれぞれ100名が在籍していたという盛況ぶりでした。合唱隊は NHK 仙台少年少女合唱隊として引き継がれ、今も活動が続いています。戦後の仙台の文化を支えてきたと言っても過言ではありません。ユネスコ婦人大学講座は
婦人の社会参加が多くなり、婦人のより高度な教養を求める声にこうして開講しました。講師は東北大学の教授の方々。贅沢な講座でした。時代の変遷とともに仙台ユネスコ大学講座、ユネスコカレッジと名称を変えて継続。現在では誰でも参加できる講座となっています。教育がユネスコ活動の原点という考えは当時からありました。学校の長期休みに子どもたちが自然に親しむ活動もその一つです。夏季学校、温泉学校、サマースクールと名称を変えながら50年もの間、子どもたちの健全育成に貢献してきました。大学が多い仙台には多くの留学生が生活しています。留学生国際交流フェスティバルを開催。外国人留学生に対する生活用品の提供には長蛇の列ができたそうです。日本文化の体験としての折り紙や生け花教室、各国の料理をお互いに紹介し合うなど国際交流が行われ、大いに喜ばれました。また会員は友好親善訪問としてモロッコ、アメリカ、パリ本部も訪れています。中国民間ユネスコ協会設立援助活動として中国文化遺産の旅も行われました。留学生交流は青年部に引き継がれ、日本の文化体験を通して多様な文化理解につながりました。2011年の東日本大震災は私たちの活動にも変化をもたらしました。被災した子どもたちを励まそうと、国連ユネスコが世界の子どもたちや学校の先生にメッセージをカードに綴ってもらい、被災地の子ども一人一人に届けるキャンペーン、絆メッセージフロムザワールドを始めたのです。当時のボコバ事務局長は、被災地の再建は子どもや先生方の拠り所である学校から始めなければならないと確信しているとキャンペーンの趣旨を説明しました。後日ボコバ事務局長は仙台を訪れ、ユネスコ会員や被災した学校の子どもたちと交流しました。メッセージは62カ国34,649通に及び、集約作業の中心となったのが仙台ユネスコ協会青年部の学生たちでした。被災した子どもたちの心のケアを目的に企画された東日本大震災ユネスコ子どもキャンプが2年継続して実施され、運営に関わった学生たちはその後複数年にわたり独自にキャンプを企画、多くの子どもたちが参加しました。東日本大震災の経験を生かし、私たちの活動に SDGs と防災を結びつけた内容が加わりました。私たち自身ができることで行動し、次世代の子どもたちにつないでいくことをミッションに掲げたのです。2018年9月1日、防災の日。私たちは日本キリバス協会のケンタロ・オノ氏から、キリバス共和国が直面する地球温暖化の影響を学びました。その影響はすでに日本でも気候災害として現実のものになっていることに気づかされました。2020年、仙台ユネスコ協会は世界最初に民間ユネスコ協会を立ち上げた実績と、東日本大震災で学んだ防災のノウハウを生かし、気候変動への取り組みをキリバス共和国の皆さんと共に進めようとプロジェクトを立ち上げました。キリバスにはフェニックス諸島保護地域という世界最大の海洋世界自然遺産があります。子どもたちの未来に美しい地球を残すことは、今を生きる私たち地球市民全員の責任です。プロジェクトでは、両国の子どもたちのオンライン交流による学び合いをコーディネートしています。ワーメモリアル小学校と気仙沼市立獅子折小学校の交流の様子は、両国のメディアでも報道されました。セイクレットハート高校と多賀城高校との交流も始まっています。
防災を学び行動する多賀城高校の活動はキリバスのユースの活動を触発し、学び合いになることが期待されます。互いの国固有の文化を紹介し、文化の多様性を理解し、尊重する市民文化交流会をオンラインで実施し、その様子を YouTube で公開しています。現在、仙台ユネスコ協会には団体、個人、青年部を合わせておよそ240名の会員がいます。協会は会員の会費によって運営され、会員は講座に参加して学びを深めたり、子どもたちの学びを支援したりしています。気候変動、貧困、飢餓、SDGs の理解を深める学びを重ねています。2019年にはフードロスから世界の食料事情について意見を交わしました。子どもたちが自分たちが住む街の良さを絵で表現し、時代に伝える絵画展、私の街の宝物を開催しています。国際的な支援活動は私たちの大事な活動です。今年はウクライナへの人道支援のための募金活動と、キリバス共和国へのマスクなどの支援活動を行いました。現在、日本国内にはおよそ300の民間ユネスコ協会があります。日本ユネスコ協会連盟が進める識字教育、ユネスコ世界寺子屋運動への協力は私たちの大切な活動です。仙台ユネスコ協会の会員は趣味や特技を生かし、自身の生き方を豊かにしながら、地球の未来や現在の課題に目をそらすことなく可能な支援をしています。三上和幸会長はユネスコ国内委員であり、日本の ESD の活動を牽引する第一人者です。絵画展、私の街の宝物を企画運営している会員です。中学生にユネスコ活動を伝える会員は元高等学校の校長先生でした。地域遺産を時代に継承する活動をコーディネートしている会員です。ユネスコカレッジは座学と現地探訪を行う人気の講座になっています。カメラ撮影が趣味の会員、パソコン操作が得意な会員は日本の自然の美しさや風物、伝統芸能などを記録しています。キリバスとは異なる日本の気候の変化や地形の特徴などをお楽しみください。春、日本人は桜の開花に特別な思いを持っています。夏、緑豊かな山や草原、里は田んぼの稲が緑の絨毯に見えます。秋、木々の葉は赤や黄色に色づきます。冬、雪の美しさ、楽しさをキリバスの皆さんに体験してほしい。雪で遊んで冷えた体には温泉が一番。高い山、豊かな水は日本の景観の特徴です。豊かな水をたたえた湖、川は急流、滝になって流れ落ちます。変化に富んだ四季や地形の美しさは雨の多い気候や火山活動によってもたらされたものであり、日本は台風による水害や地震など災害の多い国でもあります。日本人にとって防災は生きるために不可欠なのです。2015年、仙台市で開催された第3回
国連防災世界会議で採択され、国連総会で承認されたのが防災ガイドライン仙台防災枠組みです。仙台は防災の先進地として世界に貢献していこうとしています。キリバス共和国に民間ユネスコ協会が立ち上がれば、協会同士のつながりによる活動がより深まると考えます。日本の伝統文化生け花でキリバス共和国の国旗を表現しました。日本の伝統文化とキリバス共和国のシンボルとのコラボレーションのように、両国の関係をこれからますます発展させていきましょう。